ということで完成、かなり手抜き感が否めないですけど、いただきます。タコを買ってきたんで、タコとマッシュルームと唐辛子とニンニク、この辺りでアヒージョを作っていこうと思います。そんなに大きくないので、とりあえず画面だと見えてると思うんですけど、多分肉眼だと全然見えない。カメラだと見える。そのくらいの明るさと。種を取ることくらいですかね。これでできるかわかんないんですけど、今日ちょっと家から手持ちのちっちゃいココット鉄鍋を持ってきたんで、これでやってみようかなと思いますね。そろそろ温まったかな。豚です。なんということでしょう。オリーブオイルが固まっちまってますね。ちょっと固
ちゃえ。これキャンプ用じゃなくて普通のキッチン用なんで、持ち手はついてるけど、別にそのハンドルをどうこうするというものではないので、こんな感じですね。それじゃあちょっと一口いただきましょうかね。すごいいい匂い。このココットは南部鉄なんだと思うんですけど、割と薄くてキッチン用に買って重宝してます。もともとスノーピークのコロダッチっていうのがだいぶ昔に出た時があって、その時にコロダッチポットとコロダッチカプセルとか買ってたんですけど、もうちょっとないかな。うまいな。うまいですね。ちょっとな、この後食べるものだから難しいんだけど、ジンギスカン焼いていきましょうかね。
えてなかったんでね、もやしと羊、適当磯が多いので1万6000とか1万8000とかそんな感じです。今日はこれは単焦点の 50mm で F1.8 のレンズですけど、1.8 のまま、開放でオートフォーカスそのままですね、自動で撮ってます。さあ、そろそろできたかな。じゃあいただきます。これはまあセットになるそらちのタレ、生ラムのタレですね。これをご飯も炊けてるので、こんな感じですね。大体こんな感じ。
まいわ。なかなか最高だね。風が止まった感じで割といい。ただいまの時間が10時35分。時計についてる室温が 1.6 度。まあまあですね。今日は久しぶりにブラック日課様。キャップ落としちゃった。普通はロックアイスって持ってくると溶けて水があるんですけど、今日はさすがに寒いのか、寒いのかっていうよりも保冷剤氷点下パックを一緒に入れてきてたんで、多分それのおかげで氷が溶けずに、逆に言うと水割りにする水がテントの中にはないという状態で、とりあえずロックで少しいただきます。ちょっとこの中が寒かったので、フジカハイペットだけではすぐ温まらないので、アウトドアヒーターを焚いてしまっています。さっきタープの下にいたんですけども、タープの下にいて、その時に幕全部サーカス TC の方が、タープにつないでいるところは全部開けっぱなしにしてたんで、さっき戻ってきた時に幕の中の温度は、0度から1度ぐらいの間だったので、ちょっと寒いのかなという感じですね。
でしばらくして、今、手元の時計についてる温度計だと9度まで上がってるんで、だいぶ違うんじゃないかなと思います。でこのアウトドアヒーターはもともとキャンプ用じゃなくて別の用途で持ってたんですけども、それをなんだかんだ言って転用して今に至ってます。富士カイペットを手に入れたら使わなくなるかなと思ったらそんなことはなくて、これはこれでスポットヒーターみたいなものとしてはとても暖かいものですね。こう全面に暑いぐらいに来るので、便利かなと。形とか色とかね、いろいろあるかもしれないですけども、しまいにくいっていうのはあるかもしれないですけども、一応これ岩谷のアウトドアヒーター、自分は割と気に入って使ってます。で純正のガスじゃなくてですね、これ他社製のパワーガスを今使ってます。このくらいまで温度が上がっちゃえば別に普通のガスでも大丈夫だと思うんですけども、寒い時はパワーガスのように熱量の高いガスを使った方がいいのかなと。で最近こういうカセットボンベ型のヒーター流行ってるのは、なんか説明ちらっと見たところではパワーガス使っちゃダメみたいなこと書いてるのがあったようなんですけども、この岩谷のやつは、岩谷も純正でパワーガスがあるんですけども、多分それの使用は特にダメとは書いてないんで、他社製のガスを使うっていうのは、本当はメーカーとしては非推奨だと思うんですけども、外の、外製のパワーガスを、入手しやすいっていうのもあって使っています。